クラスに一人はいそうなデブチャンネル。ピカチュウ全員一が来たぞ。ぶっ潰すわこいつ。すごいです。よし。さあ。ピロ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 。てめえ。ピーラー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 、ちょっと待てよピーラーな、ピーラーピーラーピーラピッ、クソ配信者だこいつは。お前が今やろうとしてることは本当にスマブラの未来を明るく切り開くものなのか。マジでゴミクズ野郎ですこのルイージ。しかも台無しステージ。きた、全8ルイージ。8だっけ、なんかそんぐらいだったよね確か。さあピロさん、ここ乗り越えられるか。さあ相手はアリスマ優勝者。はい、さあここはずらしているピロ。さあ KK も、さあ即死コンボクソ野郎の名において、さあこのピカチュウを倒したい。さあいいですね。さあアリスマでは、アリスマではあまりにも有名なこの2人、うますぎる。さあ、あのピロが押されている。さあ、これにはピロさんもしんどそうか。うますぎました。あ、はい。さあ、ここはしっかり右にずらしているピロ。さあ、空下は当たらなかった。さあ、ピロも負けてはられない。さあ、ここはルイージ戦。さすがに戻ってこれない。戻れるの？さあこれは失敗してる KK。 あ、うーわー、さあピロが取り返して、さあお互い1ストック交換だが 95% 稼がれているのはピロ。さあこのルイージ即死コンボなり、いろいろ確定技はいっぱい振ってくる。さあここはピロも一度クーエヌか何かで触ってまとまったダメージ取っていきたい。さあダッシュ攻撃が置いてある。さあ着地を勝って、さあピロ上 B で戻ってくる。確定取って、ここはいいコンボ入れたいが、ずらしているのは KK ルイージ。さあっとここは横 B が爆発して、さあダメージ食らってしまったが、さあギリギリ、うーわ、技のこすりつけです。さあ何も考えずに前に歩いてきた。さあこれだけを狙っていたルイージ。さあ下スマで飛ばすが、さあここは終わらしていきたい。いやーこれはピロ焦りすぎたか。さあ KK が勝っていきました。ピロさんナイストライ、ありがとうございました。俺戦いたくないもんこのルイージ。このゲーム嫌いになりそうだからやだわ。さあでもこのマニさんもうまいからね。はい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 。さあしっかりずらしている。さあうわ戻ってこれるんだ。お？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 まさか KK が？うまいぞこのガノン、やっぱり。いやつうまー。うわー同点になったこれだけで同点になっちゃうんだから意味わかんないよなこのゲーム。
ダウン連うますぎだろ。うわうますぎ。なんでそこで空下触れるんだマジで。え、なんで触れるんだろう。うわー負けてる。うわー熱っ。ジージーすぎる。あまりにもジージー。うわっ大クラスでやばい。うわーしっかりずらしてる。うおすげえ。そのバーガリーに空号くんだ。はい、全一流維持です。いっちゃん強いです、マジで。あのありえないぐらい強いです本当に。これみんなね、これちゃんと刮目してみて。これマジでやばいよ。このルイージ本当にやばいから。あでもマリさんが頑張ってるぞ。うますぎる。ラル君がうますぎる。どうやって入力したらそんなんできんねん。おっと、うわー削り取る。確定してんのかこれ。さあ優勝者がいっぱいいます。アリスマ優勝者が集まってきました。またさあずらしてる。さあ一気に有利になったのはラルルイージ。ラルスペシャル決めていく。マジで全員プロゲーマーになれ。食っていけるぞお前ら。さあしっかり起き上がりに攻撃している。さあ分かんなくなってきたぞ。はいはい、空砲置いてる。さあ狩り肉がここは戻ってこれる。はい、さあ前の方にしたが、さあ死にはしない。さあどっちが先にストック取るか超重要です。まだ生きる。帰ってこれる。はい、受け身取るのよラルは。怖すぎ、お互い怖すぎ。受け身取るのよ。うわー横強がかくった。うわどうなるんだこれ。うわしかしさあお互いゼロパー同士。熱すぎる。投げ食う前、終わらせに行ったのは間に。やばすぎ、やばい。あおっし、即死コンボが飛んでくるんだよな。からラル君がひたすら無双して終わるよ。なんか圧倒的な感じがすごいよね。いや見た今の。クーティニー、俺しかラル君を止めれないな。ちょマジ止めに来てくれ。うう頭抱えるわこんなん。これ投げかくってんのかな。うわー、はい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 。
もう勝てねえよラル君に。俺ら人類は、ああもう終わりです。はい。ちょっともうラル君が10連勝ぐらいしたらもうこいつが勝ちだな。え、なんだって1ストック差ってのがもう無理だよな、ここで。大人の大会なんて知るわけがねえだろ、こいつらが。スマブラの住民が、うわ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 ー、何を見せられてんだ俺らは。ルイージがバトってるの見る。ああ、はい、クソゲーです。はい、ラル君、はい、おめでとうラル君。お前が最強、お前が最強。大会頑張れラル君。ルイージはクソです。じゃあお昼のスマブラ配信は、じゃあ今日はこの辺で終わるということで、じゃあ一旦終わりにしたいと思います。優勝はラル君でした。おめでとうございます。じゃあお疲れ様でした。最後はコメント欄またなで埋めてください。お疲れ様です。